本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の2番線の列車は10時43分発の島行きです。この列車は8両です。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の2番線まもなく2番線に普通千葉行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は8両です。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。
蘇我、ご乗車ありがとうございます。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の2番線の電車はまもなく1番線に普通千葉行きが参ります。東京行きです。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は8両です。爆破までの各駅と南船橋、新浦安、舞浜、新木場、まもなく1番線に普通千葉行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は8両です。1番線に停車中の列車は11時20分発普通千葉行き
JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の2番線の列車は11時45分発普通千葉行きです。この列車は8両です。ご利用くださいましてありがとうございます。今度の2番線の列車は11時54分発総武快速線直通快速東京行きです。この列車は15両です。足元青色の15両の乗車口でお待ちください。グリーン車は4号車と5号車でお待ちください。この列車は千葉までの各駅と稲毛、津田沼、船橋、市川、新小岩、錦糸町の順に停車します。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の2番線の列車は11時54分発総武快速線直通快速東京行きです。この列車は15両12時3分発普通千葉行きです。発車までしばらくお待ちください。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の2番線の電車は12時20分発京葉線回り快速東京行きです。この電車は10両です。
東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の1番線の列車は12時33分発総武快速線直通快速です。この列車は15両です。足元青色の15両乗車口でお待ちください。グリーン車は4号車と5号車でお待ちください。この列車は千葉までの各駅と岩手、三田、船橋、千葉、新小岩、出動の順に停車します。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。
本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の1番線の列車は13時33分発総武快速線直通快速逗子行きです。この列車は11両です。足元青色の11両乗車口でお待ちください。グリーン車は4号車と5号車でお待ちください。この列車は千葉までの各駅と稲毛、津田沼、船橋、市川、新小岩、錦糸町の順に停車します。2番線に普通千葉行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は8両です。
い。